フィーチャーでサウンドでですね、今回はですね、今週もやってまいりましたトゥーホットキーマー。はい、ということで今回は占いということでですね、はい、そうですね、競馬占いの時間がやってまいりました。今週もあっという間でしたね、1週間なんかね、本当にで、はい、昨日の方にちょっと遅い時間だったのでまだ気がついてない方いらっしゃるかもしれないんですけども、ラッキーカラーとラッキーナンバーの方の占いを、ね、配信しておりますので、ぜひ、ね、そちらの方も一緒に見てもらえるといいかなというふうに思います。今回は、ね、おまけ付きでやっておりますので、ぜひ、ね、そちらの方もチェックしてくださいね。ということで今回はですね、中京記念ですね、はい、で今回もやっていきましょう。中京最終も中京まだだったと思う。あ、本当多分。あ、そっかそっかそっか。多分ね。はい。なので。はい。では中京記念。あ、最後ですね。やっぱり最終週だよね。うん。だと思いました。はい。はい、全部で18頭。16頭ですね。16頭か。なので。あ、フルゲートにはなかなかなんないね、最近。多分夏だからだと。あ、そっかそっか、そうだね。で、今回の一番人気はね、多分、ね、ルージュスティリアかなっていう感じですね。あ、そうかそうか。なるほど。はい、ではやっていこうかなというふうに思います。先週の、反省会の方はそちらも配信しておりますので、ぜひね見てくださいね。先週はね、もうね、もう当たりすぎて怖いぐらい当たっちゃったんですよ。なので、ね、自分ね、それを乗り越えられるかどうかの、なんだろう、自分との戦いに来てるような、毎週毎週そんな感じの占いになっておりますが、まあ、今週もね、当たる当たらない関係なく一生懸命皆様に伝えられるように頑張っていきたいと思いますので、最後まで見てくださいね。どうぞよろしくお願いいたします。ではね、まずね、ですね、馬の気持ちの方から、馬の心の方から出していきまして、でジョッキの心ね、そして勝負運というのを最後に出していきます。その3つのね、カードをね、織り交ぜて最後に判断を出していきたいと思いますので、最後までよろしくお願いいたします。では始めたいと思います。はい、紹介いたしました。ではね、早速やっていこうというふうに思っております。まずね、馬の方のカードをですね、16等分出してみましたね。なんかどうかなっていう感じが、初めて出てきたカードとか出ててですね、ここまでいろんな、ずっと占いやってきたのに、多分今回このカード初めて出たんじゃないかなっていう感じなんですけどね、ちょっとね、初めてのこれだけから初めてはね、あとはまあ、みんなそうだねっていうのがあるでしょうけど、はい、でも一頭ずつやっていこうと思います。まずね、馬の心の気持ちを聞いてみましたので、はい、やっていこうと思います。1番バリアメンテ、これはですね、結構ね、やる気満々のカードが出ましたね。これね、隣にいるのがね、クジラかな、シャチとね、イルカなんですよ。で、その中をね、馬が走るという、なかなかすごい、ね、だからなんかすごくやる気満々な、ね、力を蓄えたような馬ですね、今ね。とってもいい状況にいると思います、うん、1番のこのバリアメンテは。はい、で2番の馬はですね、シュリはね、ちょっとね、私飼いたいなって自分思ってるんですけど、正直ね、でもね、シュリがね、ちょっと元気がなくて、周りのことをすごい反応を見すぎてるのが心配。なんかね、周りを気にしすぎかなっていうのが、すごくナーバスじゃなくて、なんかピリピリしてる神経が、だからやる気はあるんですけど、ありすぎちゃうっていうか、当初なんかむき出しにしてて、ね、ちょっとなんかキリキリしてる感じが出てますね。はい、で3番の方いきますね。で、自分のアダンのアドマイヤビルコ、アドマイヤビルコ、あ、これ噂の馬ですね、ここはね、うん、これすごくお高い馬なんだよね。すごく血統の馬なのかな、両血馬かな。そうだね、しかも57.5、ね、これかのファミリーカルチャーのカードはね、家族の文化というカードなんですけど、その家族のね、流れをものすごく気にしてるというカードなんですよ。父がディープインパクトです。ああ、そうなんだ。だからね、なんかみんなの期待を背負ってて、それがうまく出れるかどうかという風な感じでいるようですね。でもこのカードが出てきた時ってね、いいか悪いかどっちかなんだよね。ね、結構でもね、構想してますね。なのでね、悪いカードではないです。すごくね、一生懸命なんかいろんなことを考えてるような、結構ね、性格がなんていうかな、繊細な馬が多いのかなっていう気がしますね。おとなしかったね。そうですね、はい。で、次に3番手の名称シンタケ、自分はこれはね、ちょっとね、なんかね、なんていうかな、こういう争いごとにちょっと弱いのかなっていうのをすごく気にしてて、勝負を、じゃあ、ショッキーかな、そうだね、勝負をものすごく今から気にしてるような
まあですね、よくほら運動会のさ徒競走の前にドキドキしてるような気持ちがあるじゃない、うん、そういう感じの馬も心でいるような感じなのでちょっとナーバス的な感じかなっていうのが、ただすごい闘争心はすごくむき出しじゃないけど持ってますね。自分の対抗ワールドウィンズ、これはね悪いカードじゃないので、とても悪いような感じではないですね。なんだろう、すごくギフトのカードなんだけど、うん、すごくなんだろう、みんなの愛を受けてなんかね、なんか穏やかにいるというか、うん、すごくなんかやる気に満ちてるんだけど、ちゃんと自分の心をなんていうのかな、なんだろう、なんて言えばいいのかな、うまく保ってられるっていうかな、うん、なんていうのかな、そういうなんかハラハラしたドキドキした気持ちを抑えて一定にいようという気持ちを、でもみんなの気持ちはちゃんと受けてますよっていうカードなので悪くはないです。とても、はい、で6番本命の自分はね、はい、セルバーグです。これねすごくいいカードが出ましたね。ちょっとね今回初めて出ましたね。これ皆さんちょっと見ていただきたいかなと思うんですけど、ワンステップアタタイムっていうカードなんですけど、カードの意味としてはなんか一歩ずつ前進みたいな感じなんですけど、だけどねこの虹がねすごい出てて、なんか火もついてるんです、ここにね火がついてるんです、ここになんかねいい感じだからね、どちらにしても出てこれそうな気がする。私はこのカードから見るとね、この馬は19番人気です。あ、そうなんだ。でもこの馬はとてもちょっと面白いんじゃないかなと思いますね。いいですね、調子がいい、絶好調かなっていう感じがしますね。はい、はい、次は7番アナゴさんです。アナゴさんね、私すごく基本的好きなんですけど、なんですけどちょっとねなんかね繊細になってる上に、なんだろう、なんかねジョッキーに頼りたい気持ちがすごく出てますね。これジョッキーの気持ちなんですけど、この猫ちゃんがね今ねなんですけど、この掛け合いはすごくいいんですけど、ちょっとなんだろう、なんか心配みたい、こういう大きなレースが初めてねっていう感じ。そうだね、重賞確か、そんな感じなのよ要は。だからねなんだろう、うん、ね、一生懸命頑張るという気はあるんだけど大丈夫かなみたいな、ちょっと自分そこまでいけてるのみたいな感じで見えますね。なので蒸気がねその引っ張る気持ちをグイグイ出せるような方だったらいいかなとは思うんですけどね。あーそうかそうか、じゃあだ、うん、そうだね、国分さんの後で波 のカードで見てみますね気持ちも。で、はい、8番サブライマンセム、これねちょっとプラクティスのカード出てるんで、まだまだ練習中っていうかね、まだまだ逆に言ったらこれからもまだ伸びるような伸びしろがあるっていう感じなんですよ。4歳なんでね。あ、そんな感じだね。ちょっとねなんだろう、遊びがまだ多くて、そうだな、まだこれから前進あるのみっていう感じかなっていう感じがしますね。で9番ホーアマゾン、これはねシンプルにというカードなんですよ。日は差してるんですけど、どうかな、先頭に立つってことはないような雰囲気のカードですね。悪いカードではないんですけど、でもどうだろう、ちょっとなんかなんだろう、全部の力が出せるかなっていうのがちょっと難しいかもしれないね。はい、で10番ウィングレイテスト、これね意外といいですよ。これね虹も出てるしね、馬も元気なんですよ。もうね顔の上げ方、目の視線からしてこれはいいと思います。これ構想しそうな気がしますね。すごくエクササイズのカードなんですけど元気いっぱい、いいと思います。とても心も体も元気いっぱい。はい、で11番ディヴィーナ、これもところがねいいんですよ。 Believe in yourself のカードで、このカードで実はね来たことないんです、実は。なんですけどこのカード自体はすごくいいカードで、ここにも虹があるんですよ。でね飛んでるし、なんだろう、信じてっていうような感じなんですよ。あなた自身を信じてっていう意味のカードなんですけど、このカード自体の意味はそうだけど、信じられるようなカードなので、いつかねこのカードで来るんじゃないかなって自分は思ってるんですよ。なのでこのカード自体はいいカードなのですごくいいと思います。で12番ダノンスコーピオン、これねちょっとねやる気はあるんですけど、このねなんでこうライオンと戦おうとしてるのかな、横にいるヒョウとか、うん、そんな感じかなと思うぐらい、うん、で相手は自分のことを見てるんですけど、自分はもうレースのことで必死だからね、周りのことなんかどうでもいいって感じ、どっちかというと自分が一番頑張んなきゃみたいな、自分次第っていう感じなんですよ。でここ最近はあんまりねいいレースはできてないから、あだからなのかな。でも必死ですね、かなり必死で出てくるの、うん、来ると思います。はい、なのでお好きな方は買った方がいいかなっていう感じの馬ですね。はい、で13番ベジャール、これねフォーギブのカードが出ましたね。これはちょっと弱いカードなんですよ。なのでね、ちょっとなんかねジョッキーの方も心配してるような感じがしますね。なのでどうかな、馬的にはあんまり調子良くないかなっていう感じがします。まだ
ダメかなっていう感じはしますね。私これ結構いいなと思ってたんですけどね、はい、言ってましたもんね、はい、で14番カイザーミノル、これもでもちょっとね難しいですね。このカードで出てきたことがないというカードでですね、あのやる気はあって闘争心もあるんだけど、ちょっとなんか馬と重なっちゃって出てこれないような感じが出てますね。なのでカイザーミノルちょっときついかなっていう感じはしますね。たとえでもかといってポツンのパパだったら意外とわからないかなっていうのは、争っちゃったら厳しいんだけど、意外と前に行きそうな気もするんだけどね。あんまり争わなければ、一応中段あたりっていう、展開って予想されてるんですけどね。じゃあちょっときついかなっていう感じがしますね、はい。で15番ミッキーブリランテ、これもねちょっとね、笑いのカードなんですよ。だからね、なんかね、あのカードとしては悪いカードじゃないんですけど、ちょっとおちゃらけちゃってて気が抜けちゃってるかな。前走ハンデ戦で軽かったんですよ。ああそうなんだ、確かちょっとなんか真剣味が足りないっていう、じゃあちょっとあれですけど、なんかっていうのかなっていう、それかどっちか、ナイーブになっちゃって出てこれないかって、どっちかって感じで、笑いが必要なのか笑いすぎてるのかっていう感じの二分にしてるカードなので、どっちにしてもちょっときついかな、レースではって今の状況ではと思いますね、はい、はい。16番はルージュスティリア、これね悪いカードじゃないんですよ、いつも言ってるんですけど、でもね実際このカードであんまり出てきたことがないというカードなんですよね。一番人気でもね悪いカードではなくて準備もできてる、これ牝馬ですかね。こちらは牝馬です。あ、そんな感じですね、牝馬の感じがします。可愛らしい感じなので、53キロです。なんかちっちゃいのかな、違う、ちっちゃくない、ちっちゃくはないと思う、ないのか。だからこのカードで言ったらなんかこじんまりとした女の子っていう感じが、前走482キロなんで、まあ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 っていう感じですね。そうかそうかそうか、なんかねでもね、ちょっとなんだろう、物足りないかな、闘争心からするとちょっとなんか落ち着きすぎちゃってるのかなっていう感じがしますね。なんだろう、 なんでこんな落ち着いてるのかなっていう感じが、決心はついてるんですけど、決心のカードなのでなんですけど、ちょっとなんかちょっとまだ課題があるかなっていう感じがちょっと見えます ね、 そうですね、はい。なので馬で言うとですね、こうやって見ていくと馬がねいいなと思ったのは、まずここ何番だ、ね、6番、うん、松山君のセルバーグ、これはいいですね。6番はちょっといいなと思いました、自分は。そして、ね、ちょっと飛んですごくいいのは6番と、先ほど言ったね1、8、9、10番かな、これ1、8、9、10番、10番っていうと、10番はウィングレイテスト、ウィングレイテストですね、いいですねこれはすごく。そして11番ディビーナかな、ディビーナですね、がいいですね、これここがおすすめかなっていう感じが、ちょっとまあ、面白いと、一番いいのはそこら辺ですね。あとね、まあ、ちょっといいなと思うのは、今この馬の状態がいいなと思うのは、まあ、1番、はい、1番 と、5番かな、5番、馬の調子がいいのが、うん、5番かなっていう感じが、次のとこを狙っていくならね、だからこの2頭に関してはまだ可能性があるかもしれない。そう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 、そうだね。あと長期とのまあなんか何だろう、相性がいいかったらまた変わってくるからね、いいかったらじゃ、ね、よかったらね、だから、ね、あの長期の方のじゃあ波の気持ちのカードを上に載せていきますね、はい。ではね、次ね、長期のカードを上に載せてみました。なんかねすっごくいいなっていう長期のカードはちょっと少ないなと思ったりしますけど、はい、やっていこうと思います。1番から1番、西村敦也、すごくね悪くなくて、なんだろう、落ち着いてはいるんですけど、なんか勝負シーンとなるとちょっとどうなるかなっていうのがありますね。中馬できてないって感じ、ジョッキと馬がっていう感じですね、はい、はい。なのでここまでではちょっと思ったよりもちょっとって感じなんですけど、はい。2番は荻野チョアムチ氏、これ逆に言うとね、騎手の方はすごくいい、光が差してるし、なんか、ね、明るいのよ、うん、だからなんかね道も空いてるのよ、ちゃんと、だから悪くないな、馬の割には。馬はすごいナーバスな感じだからこそ、うん、なんかいい感じ、中和するとこれがすごくいい感じですね、はい、はい。3番岩田未来騎手ですね、これはちょっとね落ち着きすぎちゃってるかなっていう、馬も落ち着きすぎだし、本人もなんかちょっと、うん、なんだろう、闘争心がちょっとないって言ったら変だけど、
少しお疲れモードなのかもしれないね。どうしていいかわからないというか、どう出ていくかがわからないのかなっていう感じがしますね。馬との相性があんまり良くない。あ、もしかしたらなんとなくそんな気もしないでもないですね。はい。で4番藤岡幸太騎手、これもね、あの幸太くんの方が出てこれないかもしれない。なんかごちゃごちゃしてて、ちょっとなんだろうっていう感じがしますね。最近そういうレースあるもんね、時々。あー、そっか、なんかねちょっと残念な感じだ。これこの前お兄ちゃんの方もこのカードじゃなかったかな、なんか見た感じがする。ゆうすけです。ちょっとなんか心配な感じのカードですね、これは。でこう、はい、はい、で5番の方のいきますね。5番は5番は三重木秀明です。なんかねちょっとなんだろう、並んじゃってるっていう感じなんだよね。だから出てこれるかどうかがちょっと、でも馬はいいからね。うん、なんか馬なりに、ね、そういけば、ただ三重木さんだって馬なりに来そうだよ ね、 だ、 ね。だからそれは悪くはないかな。祈りのカードなんですよ一応これっていうのは、だから 悪くはないですね。なんかすごくいい、まあ悪くはない、元気はあるという感じですね。はい、6番松山騎手です。これねすごい元気なカード出てきましたね。どっちに転ぶかわからないんだけど、なんか馬はいいし本人も元気がいっぱいですね。ただね闘争心を出さないように苦労してるみたい。なんかねすごい抑えよう抑えよう、多分ね馬が元気だったから抑えよう、抑えようと思ってるのかもしれない。なるほど、ね、だからねこれはいいと思います。結局的に私は、判断としては両方のを見るといいと思いますね。はい、7番国分京介騎手、すっごく綺麗なカードがもう出てきましたね。なんかね心が綺麗なのかなこの方ね、すごくと思います。このカード出てくると心綺麗なのですごく綺麗ですね。でね馬はねすごい心配してるような感じがしたんですけど、なんかねジョッキーの心はもう決まってるみたいなので、どういう風に乗るかっていうのを、だから相性抜群ですね。ここいいと思います。でも点乗りなんだっけここも。ねここはねそうですね。あ、本当、でもなんかねすごくいいですね。引っ張っていこうという気になってますね、あの国分さんの方が。だからいいと思います。はい、で次は8番三浦康生騎手です。なんかね康生さんすごい、なんだろう、この馬で勝負をかけてきそうな感じ。なんかすごいね。ね、珍しいねっていう。リリースなんでだから生まれ変わるみたいな感じのカードなんだけど、すごくなんか闘争心満々。下半期もそうだね。なんかね馬がでもねなんか意外とそうだね、練習してるようなカードなんだよね。だからなんだろう、馬の方がちょっとあまりやる気じゃないっていうのがだからなのかもしれないけど、絶好調に引っ張ってきそうな感じはするけど、空回りしなきゃいいなってちょっとすごく思いますね。ね、はい、9番酒井隆成ジョッキーです。これねいいですね。アライブの生きるというカードなの で先週は岩田パパ、そうで、ね、これで取りました ね、なので馬もそんな悪くないでしょ、シンプルにっていう感じで。逆に静かの方がいいのかな馬が。そうだね、だからこういいと思います。バランスいいね、だから悪くはないかなっていう感じが。先行だからねこの馬自体は。あ、本当に、だからなんかねいいよ、なんか上手に乗ってくれるんじゃないかなっていう感じはしますね。でもねそれよりもいいのが次のカード、10番松岡正美ジョッキーです。これはねいいですね。このカードすごく光もあるしね、なんかね波もすごく高いのね。でもその波の上を越えてきそうな感じがする。だからここいいと思います。やっぱりいいなっていう感じがしますね。11番ミルコデムーロ騎手です。これねミルコさんね馬はすごい良かったのに結構困難かも。あー、こういうの結構ね、なんだろう、このカード、あー、そう、なんかデプスのカードなんですけど、なんかね今までね、だから争って出てこれなかったり、争って取れなかったりっていう感じなので、一着はちょっと難しいのかな、中断です、ね、っていうのがしますね。でもこれ人気なのかな、2番人気なんですけど。あ、そうか、あ、ディビーナじゃない、ディビーナ私も欲しいなと思ったカードです。だから中断組だから、だから競り合いに関わるかなっていう。そうだね、なんかうまく乗ってこれればいいけど、乗ってこれなかったらきついなーっていう感じがしますね。はい、で12番横山和夫、でもね和夫さん、うん、すごくいい、和夫さんはすごくいいですね。馬はちょっとなんか神経過敏とか、もう前にという感じなんですけど、和夫さんの方が、横和の方はね、とってもいいですね。だから59キロがどう響くかだね。そうだね、でもなんかすごく冷静だし、すごくなんかいいカードですね。リフレクトのカードはいいですね。はい、で13番菅原明騎手、
これね、イナフの十分っていう、カードが出てきたんですよ。なんか十分満帆だよっていうような、だからなんだろう、ゴールを目指してくるんじゃないかなっていうカードが出てますね。すごくゴールを目指してきますね、多分。ですし、明るいし、どうだろうかなっていう感じ、悪くはない。ただ一着はっていうと、ちょっと一着はちょっときついかなっていう感じなので、まあ紐に入れてくるというのはいいかなっていうは思いますね。ただ馬の方は元気ないんだよね、ちょっとね。だからちょっと、っていう感じはしますね。はい。で、14番横山のりひろ騎手ですね。これまた面白いカードが出ましたね、すごく。ね、また、ね、なんかちょっと不思議なカードが出ましたね。馬との相性的に不思議ですね。馬は闘争心まんまで、ね、騎手の方はですね、なんだろう、不思議なカードなんですよ。闘争心ないわけじゃないんですけど、なんかすごく変わった動きをしそうな感じですね、こちらのカードは。なのでどんなレースになるか結構楽しみな感じ。ここはなんかちょっと怖いね。すごく楽しみな感じがします。どっちかですね、はい。15番和田龍二ジョッキーです。これね、和田さんよく出ます ね確か取れてたかな。これは取れてたんですよ、和田さんは、なのでね、でもね、なんか馬の方が結構ね元気いっぱいとかチャカチャカしてる感じなので、そういう馬なんてだと思うよ、確か。ミキブリランテ自体が、あ、そうだからね、こそなのかもね。なんかすごくなんていうのかな、レシーブな受け止めるという感じなんですよ。なので、なんだろう、悪くはないですね。なんかジョッキーの方がすごい落ち着いてて、なんか、落ち着いてる。和田さんってこんな落ち着いてるのかなって、前回もでもこのカードだった、前々回かな、和田さんこのカード出てるんですよ。なので、ね、和田さんのカードだね、これはね。多分上手な人ってやっぱそうなのかな、心落ち着けて取れるのかもしれないね。16番ルージュスティリア、これはまたね、よく出るんですよ、優雅さん、このカード、パワフルのね。ほんと力でねじ伏せて持ってこようっていう感じがしますね。これどうしてもこのレース欲しいっていう感じがすごくするんですよ、このカードから、だからね、このカードは絶対行きたいと思ってるみたい。なるほど。でもね、その場に馬がちょっと落ち着いてるのが心配。またちょっと怖いね。ちょっとね、怖いかなっていうのが、なんかね、怪我とかしなきゃいいなってすごく思っちゃったりしないでもない。で、ブリンカー今回着用するメンバーがですね、はい、ワールドウィンズ5番のみゆきひであき鞍上の、はい、で、カイザーミノル横山のりひろ騎手の、こちらです、それですね、ブリンカーですね。なるほど、なるほど、なるほど。だからなのかな、ちょっとなんかすごい不思議なカードが、ブリンカー着用結構ね、元気ないっぱいな馬だもんね、これね、っていう感じですね。なので騎手でいいなと思ったのは2番は結構私はいいなと思ったのよ、ここ。2番は首里ですね。ああ、これね、ジョッキーの方はすごくいいですね。なんか紐当たってるし、あとね、まあここもいいと思います。6番かな、6番はセルバーグ、はい、出てこようとしてますね、ここも松山くん、はい。あとなんか、ジョッキーのここでいいのいいなと思ったのはやはりここかな、ここと、ここだな、7番とこれ9番、9番、と10番、10番はすごくいいと思う。なるほど、イングレイテストですね。私はこれはいいと思いますね。はい。あとね、ジョッキーで言うとそうだな、そんなものかな、正直。一応ですね、ここまで振り返りで、はいはい、馬はですね、6番、10番、11番、相性次第では1番、5番、でジョッキーはですね、2番、6番、7番、9番、10番ということで、はい、そんな感じですね。でもなんかここ断然ここまでいいよねっていう感じがしますね。あとは結構五分五分の力かな、でも、なんか混戦模様かなっていう気はするけどね。なんかね、ジョッキーと馬の相性を見ていくと結構ね、どこどこいかな、馬が良くてもジョッキーがまあまあだったり、悪いけど、なんかジョッキーが良くても馬がちょっと 100% これがいけるっていう馬が、そうだねっていうのがあまりいないかなっていう感じが、なのでちょっと今回は結構荒れる可能性もある。今回は荒れるかな、そろそろ荒れるかなと思って、分かんなかったもんね。でね、8月も近づいていったということで、そうですね。なので、はい、でもじゃあ最後に勝負のカード載せていきますね。はい、ではね、勝負のカードを上に載せてみました。今回のレースちょっと難しいかな、今までねやってきた中で一番難しいかもしれない、
と思いました。なぜかといったらね、バーッと見てもらったら分かるんですけど、見えるかな最後までみんな。ちょっとね、だいぶ難しいレースですね。なんかね、全部がねいいっていうのがなかなかないんですよ。馬とジョッキーと勝負全部揃ってるっていうのがね消えました。一個もないんですよ。ちょっとねびっくりしちゃって、自分もこんなこと初めてかなっていうぐらいだからね、怖いなって、自分も買うの気をつけようとかって思いながら、はい、やっていきたいと思います。はい、1番の馬、1番はですね、はい、バリアメンテ。これがねイエスのカードが出ました。なので構想しそうですね。なぜかというと、理由的にはね、ちょっともうこれ取って説明しようかなと思うんですけど、馬もやる気はままだったんですね。もうなんか頑張る気ままでね、ジョッキーも悪くはないんですよ。ただね、中和してないかなっていうふうに思ったんですけど、ジョッキーと馬が、でも勝負心持ってるんで、だから別に悪くはないんですよね。だからね、ここはちょっと悪くはないかなっていう感じがしますね。はい、だからなんか消さない方がいいなっていう感じがします、ここは。はい、で2番シュリ。はい、シュリはですね、なんかね勝負の方がちょっとねないというか、近い未来にっていうカードが出てしまいまして、なのでね、ちょっと私はいいかなと思ってたんですけど、どうかなっていう感じがしますね。はい、で3番アドマイアビリコ。これポジティブに良くなっていくってカードなんで、オプチュニティはだから悪くない、勝負は持ってますね、この馬だから。なんか運だね。運ですね。あとは本当運っていうか、ジョッキーと馬の気持ちが合えば出てこれるという感じですね。馬どうだったっけな、馬はそんなにジョッキーも。あー、そうなんだよね、歴史を考える馬なんだよね。だから勝負はでも持ってるから、万が一悪くはないなっていう感じがしますね。で4番が名称シンタケ。これね、数ヶ月後に来るよみたいないう感じなんですよね。だからちょっと勝負がないかなっていう感じがしますね。はい、で5番ワールドウィンズ。これはね悪くはないですね。すごくいいわけではないんですけど、だからよく変わっていく、改善していくという勝負のカードなんですよ。なのでね、それは悪くはないので、はい、で馬もねギフトのカードだったので、なんか悪くはないと思う、ここの場所はよく悪くはないですね。ね、はい、6番セルバーグ。これねすごいいいなと思ったんです。勝負の方がちょっともうちょっと先かなって、もっともっとなんかね、いろいろ勉強しなさいというようなカードが出てきたので、もしかしたらこのレースはきついのかもしれないなというのが、それが1着じゃなければ馬もいいし、ジョッキも良かったんだよね。だから1着じゃなかったらっていう感じがしますね。はい、ね、7番アナゴさん。そうですね、これもねこのレースよりももっと良くなっていくよっていうカードなので、ここもちょっときついかなっていう感じがしますね。はい、先を見た方がいいかなって感じがします。8番サブライマンス。ここもね、ノットのカードが出たんですよ。今じゃないタイミングがっていうカードなのでね、ちょっときついかなっていう感じがしますね、全体的な流れを見ると。はい、で9番フォーアマゾン。ここはねでもね、よく改善していくよっていうこのカードなんですよ。だからね、もっと良くなっていくよっていうカードなので、悪くはないんですよ、流れが全体的な。だからここはね、もしかしたら構想する可能性はなきにしもあらずっていう感じですね、うん。で10番ウィングレイテスト。ウィングレイテストはね、勝負運があまりないかなっていう感じが、だからでもジョッキーも馬もいいので、でもこれは入れといた方がいいね。でもね、どうだろう、すごく圧倒的な一着っていうのがちょっとないかなっていうのが心配な感じかな。ハラハラするようなレースになりそうだね、このレースね、うん。はい、で11番ディビーナ。その割にはここはパーフェクトタイミングなのでね、タイミングはバッチリなんですよ、ディビーナの。だからね、ミルコさんさえうまく乗ってこれれば全然問題ない。うん、ただミルコさんが顔を出してちょっと自分流に乗ってしまうとなるとどうかなっていうのが、タイミングも良いし馬もいいので、だからね、ミルコさん次第だなっていう感じはしますね、うん。はい、で
12番ダノンスコーピオン。これはねちょっときついかなっていう感じがしますね。やはりちょっと難しいかなってこのレースではという感じでいますね。はい、13番ベジャール。これもちょっとねないんですよ。数週間のうちに来るっていうカードが出ましたので、ちょっとここもないかなっていう、このレースじゃないのかなっていう、これからもっと良くなっていくのかなっていう感じはしますね。14番カイザーミノル。ここもね手放しなさいっていうカードが出てしまったので、ちょっときついかな。で15番ミッキーブリランテ。その割にはねここはすごくいいですね。サクセスの成功のカードが出てきてるので、ここはちょっといいかなと思いました。ミッキーブリランテかな、うん、でところなんかあれと思いましたね。いいですねここはちょっと。はい、で16番ルージュスティリア。これね止められないっていうカードなんですよね。もうだからやめられない、止まらないみたいなね、そんなカードなので、とにかくこれ勝負は持ってるんですよ、うん、そしてあの蒸気がものすごいパワフルで、馬も決心がついたというカードなの、悪くはないです流れ的には。なのでここはやっぱ来る可能性あるのかなって、全体的な流れで見ると、うん、という気がしますね。なのではい、そんな感じですね。だから乗り方次第かなっていうのはあるかなとは思いますけど、そんな結果で出たんですけど、ちょっと難しいこのレース正直ね。なのでまあ、の勝負で言うとですね、良かったのがですね、1番でしょ、1番、3番、3、4、5、5番、5番、はい、そしてバーっといくと6、7、8も悪くない。じゃあちょっと待って、ごめんなさい、9番だなここね、ごめんなさい、9番、9番も悪くないだけど、勝負を持ってるのあと11番、11番、うん、はい、で終わりからだから11、12、13、14、15、16、15番ですね。15番ですね、はい。なので、で16番も悪くはない、うん、っていう感じ。16番、うん、で勝負の方が繰り返し、はい、1番、3番、5番、9番、11番、15番、16番で、ジョッキーの方が2番、6番、7番、9番、10番で、馬の方が6番、10番、11番と相性が良ければ1番、5番ちょっと難しい、ね、という感じですね。はい、ちょっとね、もしかしたら荒れる可能性あるかもしれないね。ちょっとね、久しぶりに夏競馬らしい、先週はそんなに夏競馬らしくはなかったかなっていう、ね、なかったもんね、1、3はそのまま来たものね、うん、だからちょっと思ったよりも、自分が思ったよりも難しいかなっていう感じはしますけど、でもまあ、人気でいうとこの辺なのかな、この辺が人気なの、これまずとね、1番人気がルージュスティリア、あここかで、2番人気が、ディビーナって感じですね。ここか、うん、こことここを見てる限りでは悪くはない。だからってことはまあそんな荒れるっていう感じもないのかな。3番手かな、怖いのは。そうかもしれないね。ただなんか面白い馬がちょっと入ってくる可能性はあるから、そこを見抜ければ面白いレースにはなるかもしれないね。まあ、難しいレースですね、ここ。そうだね、でもまあ考えにっちゃね、楽しい、面白いっていうか、面白いレースになりそうです ね。そんな感じに出ております。はい、今回もこんな感じで出ましたけどね、皆さんの参考のね、一つになればいいかなというふうに私は思っていつもやっておりますので、ね、一人でも皆さんの笑顔が増えますようにという気持ちでやっております。はい、そんな感じになりました。ではまたね、そうね、この結果を見ての反省会をまたやりたいと思います。またね、私たちはあの自分たちで、予想を出しておりますので、これから出すのね、うん、予想出ますので、そちらの方もね合わせて見ていただけるといいかなというふうに思います。はい、そんな感じです。はい、ということで、ではしますね、はい、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。お願いいたします。ではまた話しましょう。 See you again。 またね、バイバイ。